東京都町田市からやってまいりましたゾッコン町田98でございます。我々10年前、第1回第2回と参加させていただきまして、ちょっと間が空きまして、はい、10年ぶりの参加でございます。ここで踊れるのを大変楽しみにしておりました。2014年度の作品がですね、よさこい祭りはここのお祭りが最後ということで、はい、思い切って悔いのないように踊り切りたいと思いますので、ご声援のほどよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは披露させていただきます。you
場のお客様に向かって、ゾッコン町田98でした。ありがとう。